これ面白そうだな、本当に。ちょっと自分で作ってみたいですね。はい、こんにちは。三宅模型三代目店主、三宅和明と申します。今日はね、ちょっとね、またキットレビューということで、今回はウッディ・ジョーさんの会津サザエ堂、こちらの方をね、紹介してみようかなと思います。面白いですよね。こう サザエね、なんだ、貝のサザエみたいな感じで、こう螺旋を描いてこうね、上に行く塔なんですね。何重の塔とかってよくあるけど、平面でできてるんじゃなくて、こう螺旋の、これを木製で作っていこうっていうね、そういうキットでございます。面白い形してるからね、楽しそうだなと思って見ております。ちょっと中を開けてみましょう。早速、はい、ドンと説明書出てまいりました。それと、あ、これはあれですね、チラシですね。チラシがボーッと入ってて、はい、で中にこちらの方はね、材がいろいろと入ってるわけですよ。で、説明書もね、これね、非常に、まあ、使う道具、まあ、普通のプラモデルの説明書も同じ感じですね。使う道具とかそういうのが初めに書いてあって、実際の写真ですね、これね。写真を使ってどういう風に組んでいくか、すごい分かりやすい状態で書いてあります。はい。で、これね、本当に、いや、こんなのって思うかもしれないけど、これ、レーザーでカットされてるパーツだからね、ビタビタ合ってくるんですよ。仮面に合わせて貼るとかね、こういうところでね、まあ、自分なりにちょっとすり合わせをした方が綺麗に上がるかなって時はあるかもしれないけど、あ、オイルステンでね、こうクロック仕上げてって、いやいや、もう見てるだけで完成しそうだ。はい。で、で木製模型の中って結構皆さんね、こう見たことがないかと思うんですけれども、まずね、こうね、番号が全部振ってあるんですよ、プラモデルみたいに。それと対応して、この袋のところに番号と材の名前が書いてあります。だから使う順番ずつに袋から取り出して使っていただければ、全部開けてグシャって入れちゃうとすごい大変だけど、使うごとにそこから取り出して使っていただければ、ほぼ間違うことはないんじゃないかなと思います。この辺はね、全部ね、こうね、レーザーでカットされたパーツですよ。これもちゃんと普通のね、プラモデルみたいに、この、まあ、使わない部分の枠あるじゃないですか。外枠のところにレーザーでちゃんと番号が振ってあります。しかも袋の上のところにも、こうね、名前と番号と入ってますので、説明書、それと同じように切り出して使っていけば、バッチリできるかと思います。あ、すごいね、レーザーのカットのパーツが、このサザエ堂は、すごいね、これね。はい。これ骨組みの部分かな。いや、これ自分で組んでくったらすごい大変だよね。きっちりカットしたパーツが入ってくれてるので、これはすごい精度よく仕上がるんじゃないかな。それとあとね、木製模型ってやっぱりプラモデルってなってポンと置くだけじゃなくてね、こうこれ台座もちゃんと中に入ってございます。この台座にしをもきっちり綺麗に仕上げてやっていただければ。で、木なんでね、プラモデルと違って、切ったり削ったりして出るね、ゴミもね、全部、木のクズしか出ないので、はい、非常にエコですしね、環境に、優しい模型になっておりますし。で、まあ、白木でね、全部入ってるんですけど、これはオイルステンだったりとかね、ニスだったりとかで着色して作っていただければ、こういうね、雰囲気のある、ね、サザエ堂を作れるんじゃないかなっていうふうに思います。これは楽しそうだな。ひさしも全部サイズごとにカットしてあるのだ。途中途中でね、柱が一部ね、長い材から55mm で切り出してくれとか 49.5mm で切り出してくれっていうのがちょこっとあるぐらいかな。すっごい大きいキットじゃないからね、そのバカみたいに値段するわけでもないんだよね。これで2万円ぐらいか。うん、プラキットに比べれば高いかもしれないけど、でもその分ね、結構ね、長くも楽しめるしね、うん。ちょっと挑戦してみたい、ドキドキするキットでした。はい、今日はウッディ・ジョーさんの、会津サザエ堂75分の1、こちらの方を紹介させていただきました。はい、三宅模型では、各種 SNS、Twitter、Facebook、Instagram やってございます。それからね、YouTube の方も、皆さんぜひね、チャンネル登録、それから高評価いただけますと、モチベーション上がりますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。
これね、木製模型やるときに意外とね、この切り出しのやつって僕はね、実はね、1ミリぐらいずつ全部長く切り出して合わせてから削って合わせ、削って、面出しする感じでやっていきますね。あとね、その同じ角材を使うね、結構ね、材料がビタビタで入ってるので、同じ角材を使うところをね、最初から最後までこう読みながらチェックしてね、この材から何本、何センチと何センチをこうやって切り出せば一番効率がよく切り出せるかとかね、そういうのをね、先に調べてカットしておいたりとかしますね。はい、少しでも材余しておけば、そしたらなんか失敗した時のリカバーにそれ使えるでしょう。そんな感じでやったりしますね。